今日はバディアンからジプニーに乗って約20分、セブ最大の滝壺を誇るアレグリア川三の滝をお散歩しちゃいます。そうそう、どうしてコケコッコーなのかというと、ここ景色は綺麗なんだけど遊歩道がガタガタなんだ。だから鶏さんみたいに足を上げて歩かないと転んじゃうから気をつけてね。今日は本当に天気がいいな。お散歩日和だね。どれどれ？あちゃー、川さんの滝まで約2キロ？結構歩くな。でも途中の川も綺麗だし、森林浴しながら歩いていきますか。でもこんな森の中にまさかこんなに綺麗な川とセブ最大の滝があるなんて、誰が見つけたんだろう。あ、森じゃなくて山だった。こんにちは。何してるんですか？バーベキューしているみたいです。ここはちょうど川の中州だね。あの男の子が持っているのはね、今アレグリアで一番人気の飲み物なんだよ。ちょうどいいところに休憩所もあって、なんだかとっても雰囲気がいいな。空気がおいしい。川に太陽が反射してとっても綺麗だね。お、あれはもしかしてセルカ棒？アレグリアではね、インスタグラムとフェイスブックが流行っているんだって。はにかみ笑顔がかわいいよ。どうもどうも、何してるんですか？ほうほう、川をせき止めてプールを作っているんだって。あそこの男の子たちはプールができるのを待っているのかな。お姉さん、何食べてるんですか？それにしても地道な作業だね。頑張ってね。そうそう、さっきここに来る途中にね、こんがり焼いたバナナに美味しそうなカラメルソースをかけたおやつが売っていたんだ。帰りに買っちゃおうかな。かわいい花。何の仲間かな。風に揺れて笑っているみたいだね。本当に綺麗な色。どうしてこんなに透明なんだろう。あ、お魚さんだ。この川の向こうはどこにつながっているのかな。いつか体験してみたいな。あ、ハイキンじゃなくて探検です。あれあれ、あれはもしかして救命胴衣？うわー、そんなに川の流れが速いんだ。私大丈夫かな。あのおじさんが持っているのは日傘かな。ちょっと折れているように見えるのはデザインだよね。セブ島は日差
差しが強いけど、ここは木がちょうどいい影を作ってくれるから、とっても心地がいいね。もう30分ぐらい歩いたかな。お兄さん、何売ってるんですか？へえ、ここで採れた蜂蜜だって。1本100ペソ、約250円。あのリュックは忘れ物かな？本当に綺麗な色。この革の色はね、石灰岩が溶けてできた色なんだよ。セブ島は石灰岩気質の柔らかい岩と硬い岩が混在している地形だから、川の流れに柔らかい岩だけが浸食されて高低差が生まれやすいんだって。川さんの滝もそうやってできた滝なんだよ。アレグリアには川さんの滝の他にあと4つ滝があるんだ。すごく多いよね。いつか全部行ってみたいな。水の音って聞いているだけでなんだか涼しくならない？マイナスイオンって感じ。心が洗われるな。この水の音は？あ、ここだったのか。うわー、水しぶきが綺麗だね。あんなところに電線があるよ。やっぱり観光客の人が多いから、こういうインフラも整っているのかな。それにしても、まさか山でビキニのお姉さんに会えるなんて。蚊がいないから安心して肌を出せるんだね。うわー、今日は暑いから泳ぎたい。冷たいジャグジーみたいで気持ちよさそうだね。こういう石段はどうやってできたのかな。昔の日本ではこういう水力発電が結構たくさんあったみたいだよ。なんだか天然のプールみたい。おや？ついに川さんの滝に到着。大きいな。さすが西部で最大の滝だね。あららら、竹のボートだ。竹細工はね、アレグリアの伝統工芸品の一つなんだよ。女の人がたくさんいるね。どこに行くのかな。そういえばアレグリアに来てから髪の長い女の人をよく見るな。下ろした長い髪が流行ってるのかな。いってらっしゃい。川さんの滝にはね、全部で3つ滝があるんだよ。ここは一番大きい滝。なんと40メートル。こんなに高いと心なしかちょっと涼しいなんちゃって。うわぁ、ボートのまま滝に打たれちゃってるよ。あ、もしかしてさっき言ってたウォーターマッサージってこれのこと？ってこれ行水じゃない？痛そう。でもなんだか楽しそうだね。あそこにいるのは休憩中のスタッフさんかな。
こは静かでゆっくり水と戯れられそうだね。川さんの滝はね、とっても有名な観光地だけど、地元の人たちにも愛されているんだよ。こういう穏やかな場所は地元の人たちがよく来るんだって。じゃじゃーん、ここが残りの2つの滝です。あれあれ、あらららら、あれはもしかして、あそこにいる人たちはまさかこの滝に飛び込もうっていう人たち？女の人もいるよ。あのお兄さん、武者震いしてる？みんな勇気があるな。ここの滝はさっきより小さくてなんだかかわいいね。いよいよ飛び込みされるようです。いけー！もう見てるこっちがハラハラしちゃうよ。お姉さんも行くんですか？気をつけてくださいね。一歩ずつ心を決めて、せーの、それではもう一発、よいしょ、バシャーン。本当に水の色が綺麗だったな。まさかあんなに滝壺に飛び込む人がいるなんて。みんな勇気があるな。最後まで見てくれた皆さん、本当にありがとう。次回もジプニーに乗ってアレグリア市内をお散歩しちゃいます。チャンネル登録して待っててね。ナビゲーターはトンボでした。バイバーイ。ポチッ。